福と神権を継承していくんでしょうね。他到底是谁会来继承这个北斗之拳呢？勝谷さんとても集中してますね。MC が人の話を聞くのをやめてしまいました。我々の会話はあまり反応がないという。なぜ抜くんです？その番組じゃない。びっくりしました。可能性でいくと我的吧。これです。これね、このやっぱ指がね。八加九的胜利。どっちにしますか？どっちにしますか？でも2。3と一応あるんで。どっち？一応あるんですよ。そうですね。どれにしようか。そうですね。